いろんな環境リサイクル機械をご紹介。販売、レンタル、リース、買い取り、専門知識を持ったスタッフがお客様のご希望に沿ったプランをご提案します。移動式、自走式、モバイル、定置式、固定式、スキットと幅広いご紹介が可能です。特に中古機械は一点物。お客様のニーズに合わせた機械をご提案いたします。もちろんアフターサービスも充実。まずは研機関で検索。